ネタバレにご注意ください。いきなりですが、皆さんは普通の人間ですか？もしそうなら、普通の人間をやめたいと思ったことはありますか？普通の人間はそんなこと思わないよと突っ込まれそうですね。しかし、普通の人間として振る舞えない主人公が最後に人間をやめてしまう、そんな小説があります。今回は小説コンビニ人間の主人公古倉恵子さんが世間が言う普通からどのように距離を取っていったのかを、この小説と非常に相性の良いポストモダンの思想にこじつけて適当にかいつまんでいきたいと思います。あらすじ。小説コンビニ人間は子供の頃から普通に馴染めなかった古倉恵子さんの物語です。例えば公園で死んでいる小鳥を見つけて食べようと言い、周囲をドン引きさせてしまうような出来事が積み重なり、次第に口を閉ざし友達もできないまま大人になります。そんな彼女にとって転機となったのが大学生の時に始めたコンビニでのアルバイトでした。お店の完璧なマニュアル通りに動くことで自分が社会の歯車として機能できていると初めて感じ、それが大きな喜びとなります。しかし気づけば18年が経ち、恵子さんは36歳に。相変わらず独身でコンビニのアルバイトを続けているため、周囲からは結婚したら、ちゃんと就職したらといった普通を求められます。そこでバイト先をクビになったダメ男の白羽さんを同居させることでなんとか世間体を保とうとします。しかし白羽さんは自分の都合で恵子さんを就職させようと面接までセッティングしますが、面接に行く直前、コンビニに立ち寄った恵子さんは自分の中のコンビニの声に気づきます。自分の細胞一つ一つがコンビニのためにあると確信し、人間として普通に生きることをやめ、コンビニ店員という動物として生きていくことを決意するのです。主人公の恵子さんは自分が社会の異物ではないかと感じています。周囲からは奇妙な生き物のように見られ、家族や知人からは直しなさいという圧力を感じ、ノーマルな世界には異質なものが入る余地はないと静かに排除されていると感じているのです。小説ではそんな感覚が非常にリアルに描かれています。しかし興味深いのは彼女がコンビニの音に魅力を感じ、休日にわざわざ店に行ってしまうことです。そこに安らぎや自分が機能できる場所を見出しているのです。最終的には自分を人間ではないコンビニ店員という動物だと考えるに至ります。これは一体どういうことなのでしょうか。ここで20世紀後半にフランスで生まれ、1980年代以降に世界中で流行したポストモダンの思想が非常に参考になります。ポストモダンとコンビニ人間の共通点。ポストモダン思想は構造主義への批判、継承から生まれた新しい思想潮流として1970年代以降に注目されました。フランスで活躍した哲学者リオタール、デリダ、デュルーズ、フーコーなどを中心に展開された思想です。でもそんな哲学史みたいなことより、ポストモダン思想を知ることでどんな良いことがあるのかが気になりますよね。実はポストモダン思想の着眼点がコンビニ人間と非常に相性が良いのです。順番に見ていきましょう。1、常識や当たり前を問い直す。ポストモダンはこれが絶対に正しいという唯一の考えを疑い、様々な価値観や考え方が共に成り立つと考えます。どれが優れている、劣っていると決めつけず、違いをそのまま受け入れようとするのが特徴です。ジェンダー、家族、国家、宗教といった社会の課題に対しても、こうあるべきといった固定観念から自由になり、異なる立場や背景を持つ人々のことも理解しやすくなります。コンビニ人間でも、恵子さんは普通とは何かを問い直し、世間一般の常識を疑っています。2、社会の小さな声に気づく感覚を磨く。ポストモダンは少数派や周辺にいる人たちの立場を大切にします。マイノリティやマイナーな文化といった立場の異なる人の視点を考察することで、主流の価値観からは気づけない新たな問いを持つことができます。このようなマイノリティからの視点で描かれた風景がコンビニ人間を世界的な人気小説にしている一因ではないでしょうか。3、本当の私に疑いを持つ。ポストモダン思想やフランス現代思想ではしっかりした自分がある、
みんな自分の考えや意思で動くという考えに疑問を呈します。人の考えや性格は家族、社会、メディア、文化など様々なものの影響を受けて作られていると考えるからです。どこにも中心や一つだけの本当の自分があるわけではなく、場面や相手によっていろんな顔の自分が現れると考えます。恵子さんも自分や他人といった人間の性質、例えば話し方などがその時の周囲の人々の影響の混合で成り立っていると考えていました。4. 創造性や新しい表現のヒントになる。アートや建築、文学などで見られる枠にとらわれない、様々なものを組み合わせる、遊びを取り入れるといった発想はポストモダンの影響も大きいのです。伝統や決まりに縛られず、オリジナリティのあるものを作ったり、新しい表現を生み出すための思考法が学べます。コンビニ人間の作風も気分が落ち込みそうな深刻な問題をポップに、軽やかに、ユーモアいっぱいに表現しており、新しさを感じさせます。ポストモダン思想を知ることで、常識などに縛られない、変化に対応できる柔軟な考え方に触れられます。一方で、伝統的な立場からは、ポストモダン思想は本質がない、何でもあり、遊びやパロディばかりとみなされ、深みがなくて幼稚だ、価値あるものを生み出せない一時的な流行時代のあだ花だといった論調で語られることもありました。これらの批判もまた、ある意味でポストモダン思想の面白さを伝えている気もします。デュルーズ・ガタリのスズメバチとラン。そんなポストモダン思想の中でも特に今回注目したいのが、ジル・デュルーズとフェリックス・ガタリの著作です。デュルーズは哲学者、ガタリは精神分析家で、2人は共同でアンチゴイディプスや千のプラトー、ミルプラトーを執筆しました。デュルーズ・ガタリは世界を固定された構造ではなく、常につながり生産し続ける動的な機械と捉えました。特に欲望は機械のようにつながって流れを生み出し現実を生産するとする独特の考え方で知られています。ちょっと何言ってるのかわからない感もあるので、まずは彼らの話の中でもわかりやすいスズメバチとランの例えを見てみましょう。皆さんはスズメバチとランを知っていますよね。スズメバチは飛ぶ虫で、ランは綺麗な花。一見すると昆虫と植物で全く別の生き物に見えます。普通に考えると、スズメバチがランの蜜を吸いに来て、そのお礼に花粉を運ぶという助け合いの話で終わりそうですが、デュルーズ・ガタリは、いや、そんな単純なものではないと言います。ただの助け合いではなく、もっと不思議なことが起きているのだと。ある種類のランの花は、メスのスズメバチにそっくりの形と匂いをしています。オスのスズメバチがそれを見て、仲間だと思って花の上に乗っかります。その瞬間、面白いことが起きるのです。ランは少しだけスズメバチ化します。花はスズメバチを騙すために、スズメバチになりすまして誘うスズメバチに変化します。一方でスズメバチは少しだけラン化します。花粉を運ぶことで、ランの動くおしべのようになり、ランの体の一部に変化しているのです。デュルーズ・ガタリは、こうしてスズメバチとランがそれぞれ束の間の間、生成変化し、スズメバチ・ランという新しい生き物になると考えました。その生き物の仕事は、スズメバチだけでも、ランだけでもできない、特別な仕事なのです。そもそも、スズメバチやランといった区別は、人間の都合で作られた取り決めに過ぎません。実際にはスズメバチとランの境界は曖昧で、そんな人工的な区別などお構いなしに一体となって働いているのかもしれません。もっと身近な生成変化。実は、このような生成変化は私たちの周りにもたくさんあります。例えば、人と自転車。人が自転車に乗っているとき、ただ人が乗っているだけではありませんよね。ペダルを漕ぐ足、ハンドルを握る手、バランスを取る体、そして自転車のフレームやタイヤが全部一体になって走る機械になります。人だけでも自転車だけでもあの走りは実現しません。あるいはドラマーとドラム、プロのドラマーがドラムを叩いているのを見ていると、もう人と楽器に分けられない感じがしますよね。耳と手足とスティックと
太鼓とシンバルなどが混然一体となって音楽を生み出す機械になっています。ドラムが体の延長のようになり、体もドラムの一部になっているのです。まとめると、デュルーズ語りが言いたかったのは、世界はバラバラのものがただ集まっているのではなく、様々なものがくっついたり離れたりして、その度に新しい力を生み出すチームや機械が動いている場所なのだということです。スズメバチとランのように全く違うものがつながることで、虫や植物という枠を超えて新しい何かに変身する、そのようなダイナミックなつながりや合体が世界を面白くしているというのがデュルーズ語りの考え方なのです。実際デュルーズ語りという2人での執筆それ自体が異質な機械の連結、スズメバチとランの具体例のように見えます。ただし直接的に我々自身がスズメバチとランだと本人たちが断言しているわけではありません。コンビニ人間のラストシーンで恵子さんがコンビニの声を聞き、コンビニの欲望と直接つながっていくシーンがありました。あれは恵子さんが人間ではない欲望する機械としての自分を自覚しているように見えます。欲望する機械、それでは少し踏み込んで欲望する機械について考えてみましょう。小難しい響きもありますが、分解してまず欲望から見てみましょう。多くの人に共通する欲望は何でしょうか。それは大雑把に言えば、幸せな人生を歩みたいということかもしれません。人は社会の中で一人の人物としてそんな欲望を叶えようとします。社会はパパはこう、ママはこう、子供はこうやって大きくなるといったそれらしい役割を当たり前のものとして教えてくる感じがあります。例えばパパは仕事をしてお金を稼ぐ人、ママは家や子供の世話をする人、僕はそのパパの背中を追いかけていつかパパになるのが理想といった家族のテンプレートのようなものです。それで将来はパパがしたようにママみたいな女性と結婚したいと考える流れもあったりします。これは古代ギリシャのオイディプス王の物語が元になっています。オイディプス王は運命に翻弄され自分の父親を亡き者にして母親と結婚してしまうという話です。精神分析を創始したフロイトはこの話から人の欲望はパパとママと子供の三角関係で説明できるのではないかと考えました。つまり男の子はお父さんのようになりたくてお母さんみたいな人と結婚したいと思うといったように全てを家族の三角形で説明しようとしたのです。しかしそれにちょっと待ってと異を唱えたのがデュルーズ語りです。2人はアンチゴイディプスという本を書き、フロイトのように欲望を家族の枠に押し込めて説明してしまうやり方はおかしい。欲望はもっと広く社会全体や様々なつながりの中で流れているのだと主張しました。つまりフロイト的な家族観は欲望がもともと持っている自由な本質を歪める危険があるとデュルーズ語りは考えたのです。フロイト的な家族観は普通の欲望のあり方を想定します。型にはまった欲望は正常だとされるわけです。例えばもっと違った欲望、恵子さんのように公園に落ちていた小鳥を食べたいといった欲望は否定され、普通の子供らしく振る舞う欲望へとオリジナルの個性豊かな欲望の進路が軌道修正されてしまいます。しかし本来欲望というのはもっと自由なものだとデュルーズ語りは考えました。そんな欲望を同じ方向へ流れるように押さえつけているのが社会システムです。そのための道具が常識やお約束、ルールだったりするわけです。デュルーズ語りはそれらをコードと呼びます。レストランなどで入店できる客の服装をルール付けるドレスコードを考えると分かりやすいでしょう。社会のコードが欲望を縛っているというわけです。では欲望の自由を守るにはどうすればよいのでしょうか。そこでデュルーズ語りは欲望は機械だという視点を提案します。これは単なる比喩ではなく、文字通り欲望は現実を生産している機械なのだと。私たちが普段目にする金属などでできた機械は、そんな欲望する機械のごくごく小さな一部分だということです。お米のご飯が食事全体のご飯のごくごく小さな一部分であるのと似ています。同様に、私たちは欲望も人の心の中にある、ある種の心理現象のように考えがちです。しかし、
人の心理的な欲望もまた、機械である欲望のほんの小さな一部でしかありません。そんな視点からは、生物も非生物も、あらゆるものが欲望している、あるいは欲望であるという不思議な世界がイメージできます。世界中のあらゆるものが欲望機械であると考えることができるわけです。そして、そんな欲望する機械の重要な性質は、接続と切断です。すべての欲望は別の欲望と接続されたり切断されたりして作動し、生産するのです。世界はそんな欲望する機械がうなりを上げている、現実を生産している工場なのだと、デュルーズ語りは説明します。恵子さんの場合、その欲望のエネルギーはいわゆる普通の暮らし、就職や結婚といった方向からは切断され、コンビニの中で聞こえる音、規則、マニュアルといったものに直接接続しています。彼女はそこで歯車のように機能することである種の満たされた感覚を得ているわけです。これは、社会が押し付ける普通の生き方というコードを迂回し、コンビニという独自のフィールドに接続している欲望する機械の一つのあり方と見ることができるでしょう。社会の物差しで測ると奇妙に見えても、彼女独自の欲望の流れ、機械の接続と切断があるということですね。しかし、それは見方によっては社会から求められる普通から、ある意味逃げているだけなのでしょうか。ここは重要な点です。闘争線を引く、まさにそこが、アンチオイディプスの続編とされる、ミル・プラトーに出てくる闘争線という考え方と関わってきます。日本語にすると逃げる線と書かれますが、ただ逃げ出すとか離脱するわけではありません。どちらかというと、がっちり固まったルールや常識、仕組みといった枠組みをはみ出して、そこから新しい流れやつながりを生み出してしまう線といったイメージなのです。逃げるというより、思いがけない方向に道を開くという感じの方がしっくりくるかもしれません。例えば、学校や会社でよくある決まったルールやみんなで同じ行動しましょうというもの。そこからただもう無理と飛び出すのは確かに離脱や逃避といった感じですよね。しかし、闘争線という表現はそんな逃避が必ず別のルートを開いているという点を見逃していません。例えば、学校のグループ行動から抜け出して一人で草むらに虫取りに行っちゃうとか、ネットで全く違う価値観の人たちとつながり始めちゃうとか、そんな風にただ逃げているように見えても、今までになかったルートが引かれていくわけです。誰も知らなかった新しい世界への入り口をポッと開いてしまうような動き。音楽やアートの世界でも同じです。みんなが同じようなジャンルや形式で作品を作っている中で、誰かが全く違うやり方で何かを作ったとしたら、それがきっかけでジャンルそのものが変わってしまう。それも闘争線が引かれた瞬間なのです。クラシック音楽が主流の時にジャズという闘争線が引かれ、ジャズが主流の時にロックという闘争線が引かれたといったイメージはわかりやすいですね。ただいなくなるのではなく、枠組みを書き換える、全く違うものとつながっていく、今までになかった何かを生み出す、そういうクリエイティブな動きなのです。闘争線は諦めではなく、むしろ非常に実践的で創造的なことなのです。まとめると、闘争線というのは、ありきたりな枠を抜け出して、想像もつかない世界へつながっていく、創造の線、なのです。恵子さんのコンビニへの没入も、社会の普通から外れた自分をダメだと否定するのではなく、コンビニという別のシステム、別のルールに接続し、そこで生きていくための闘争線を引いていると解釈できると思います。つまり、普通になれない自分は欠陥品だと思い込むのではなく、ちゃんと機能できる別のルートを見つけたのです。さらに言うと、これはポストモダンの得意技である主体の解体という動きともつながります。主体の解体、私たちが普通に考えるような揺るぎない私という主体、いわゆる自我のようなものを確立するのではなく、むしろコンビニ店員という動物になり、コンビニというシステムの一部になることで、従来の個人という枠組み自体が溶けていく感じ。そこでは、古倉恵子という固定された人物が普通の人生を生きるという当たり前の欲望の流れは切断され、解体されます。就職、結婚、出産といった社会のお約束のルートをたどることで個人的な幸せを見出していくという欲望の流れとは、
全く違った欲望の接続と喜びが見出されていました。彼女はむしろ固定された人物、古倉恵子として存在するよりも、コンビニの欲望の流れやコードと一体化することにある種の安堵感、あるいは解放感のようなものを見出しています。具体的には、お客さんのポケットでチャリチャリとなるコインの音と接続される耳、監視カメラの映像を映すモニターに接続される目、より良い形で陳列していくために商品に接続される指、これらは恵子さん個人の枠組みから自由になって、直接コンビニという無数の機械の群れの中に流れ込み、現実を生産しているのです。そこでは彼女は、治療が必要な存在なんかじゃない自分、自然に完璧に機能できる全く別の世界を発見したということですね。そこでは彼女の在り方こそが普通で、むしろ生産的ですらあると。デュルーズ語り的に言えば、彼女は普通の人から見えるような何か欠けている存在なのではなく、ただ異なる接続の仕方を持ち、異なる仕方で生産している存在なのです。だから、コンビニへの献身的な態度は、そのシステムへの能動的な接続そのものであり、彼女なりの世界の生産活動と言えるわけです。そして、そんな生産活動は世界を工場として見る視点につながります。世界は劇場ではなく工場である。デュルーズ語りはまた、世界は劇場ではなく工場である、とも言っています。劇場と工場は、全く違うイメージがありますよね。まず、劇場と聞くとどうでしょう。最初から台本があって、役者がその通りに演じるだけ、という感じがしませんか？人は観客か俳優のようなもので、決まった役割をなぞっているだけ。つまり、あらかじめ意味も流れも決まっている世界というわけです。何よりも、劇場は物語と強く結びついています。そのため、普通の人生という物語がまとわりついているのです。しかし、ポストモダン的に見ると、いや、世界ってそんなに整ってないよね、となるのです。そこで出てくるのが工場というイメージ。工場では、様々な機械が接続したり切断したりして何かを作り出しています。物や考え、感情などがつながって流れが生まれ、また流れが切り離されてそこから新しい何かが生まれてくる場所。そんな風に、世界はいつも動いていて、作られ続けているという見方なのです。だから、デュルーズ的に言えば、世界は劇場じゃないということになります。あらかじめ決まった型通りの物語を演じているだけの場所じゃない。人は配役を演じるだけの存在なんかじゃない。むしろ、世界は工場なんだという感覚。私たちは毎日関係し合って何かを作り出している。つまり演じる側ではなく作り出している側なのです。要するに世界はお約束の物語が演じられる舞台ではなく、みんなで今までなかったものを生産している現場なんですよね。社会や自分自身は最初から完成しているわけではなく、いつでも作られている途中であり、変わっていくもの。だから、この役で生きなさいという正解の台本なんて、本当はないのではないか。そういうメッセージがこの考え方には込められているのです。コンビニ人間という物語。コンビニ人間は、単に社会に馴染めない人の物語という単純な話ではありません。恵子さんは、自分には理解できない、普通の人間という架空の生き物を演じるのをやめました。常識を切り離し、独自の闘争線を引いてコンビニとつながり、独自の機械の群れとして、つまりコンビニ店員という機械として再び生まれ変わったのです。普通の人生の物語の劇場ではない世界、異様な機械がうなりを上げて現実を生産する工場としての世界を見出したわけです。これは解放の物語とも読めると思います。ラストシーンで白羽さんから「お前なんか人間じゃない」と言われて、だからさっきからそう言ってるのにと思う恵子さんは、すでに人間というフィクションから解放されているようでした。物語からの解放の物語とさえ読めるところが面白いですね。作者の村田さんはあるインタビューで、ラストシーンはハッピーエンドですか？と尋ねられていました。村田さんは、読者の人生観によってハッピーエンドにも、社会の歯車に取り込まれる恐ろしい結末にも見えうるとしながらも、古倉さんのカメラから見るとそれはものすごいハッピーエンドだと思います、と答えています。この物語とポストモダンの思想は、
あなたとどんな風につながるでしょうか。あなたにとって、あなたの周りにある普通という圧力から自由になるための無意識のうちに引いている闘争線や接続している機械のようなものはありますか？恵子さんにとってのコンビニにあたる場所は、あなたにとってどんな場所だったり、どんなシステムだったりするのでしょう。このチャンネルでは、気楽に遊べる哲学っぽいトピックの動画を配信しています。よろしければチャンネル登録、いいねボタン、コメントをいただければ嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。